橿原市の浄凡寺町にはシャカシャカ祭りというお祭りがあります。このシャカシャカ祭りは毎年6月の5日に行われ、五穀豊穣、町内安全を祈る野上祭りです。稲わらで作った蛇を子供たちが担いで町内を練り歩きます。3カ所の池跡で蛇に水を飲ませ、最後に御神木である夜の実の木にくくりつけ、おみきなどを備えます。いわれは昔村人に悪さを働き退治された大蛇の魂を供養する祭りとか、雨乞いや豊作を祈る祭りという説があります。今では町内の子供たちの年に一度の楽しみにもなっているようです。